やってまいりました。じゃあなんとロサンゼルスにあるダムに、来ることができました。ダムマニアとしてはねちょっとたまりませんけども、八嶋先生は全然ダムのことは全然興味ないということで、さあね、もうなんか犬の散歩をしてる、すごく非常にのどかな地域でございます。ロサンゼルスの素晴らしいですね。さあ場所がですね、こちらなんとシルバーレイクね、シルバーレイクということで、シルバーレイクロサンゼルスの、ハリウッド付近というかね、そのあたりになります。さあ素晴らしいですね。結構高級住宅街でしょうか。いやー見てください、あの山々素晴らしいですね。いやもう運動することになんか幸せを感じてる地域ですね。なんかマラソン街なんかね。どうなんですかね、これはマラソンコースっぽいよ。マラソンコースみんな走ってる。はい、さあすごいですね。美人ランナー。はい。だいぶすごいです。いいですね。さあここはアースダムですね。おそらく。あ、入れません。さあ見てください、この空素晴らしいですね。いやどうですかこの感じは。さあもうちょっとでシルバーレイク貯水湖でございます。お看板もね、ドッグラン。さあ、いいですよ。さあ、来ました。はい、素晴らしい。完全に、これは人工湖かな。いや、完全に人工湖ですね。人工湖です。はい、シルバーレイク貯水池でございます。素晴らしいですね。はい、こちらがシルバーレイク貯水池でございます。ダムの名前はちょっとわかんないですけど、シルバーレイクダムとしておきましょう。まあ、そんな感じでございます。では、こんな感じです。下戻りましょう。はい、さあこっちの方チェックしていきましょう。貯水池だからダムというダムではないのかな。まあでも水は溜まってますね。こんなとこ日本人歩かないでしょうね多分。いや行かないで、このだけで日本人に会う回数の少なさにビビってるよ私は。です疲れてますね。いや疲れてる。あと道がボコボコなんだよ。はい、これはボコボコです。お、こっちに会いましたね。シルバーレイク。お、シルバーレイクレクリエーションセンター。オーケー。はあ、ダムじゃなくて犬好きの集まる街だよ。
来ましたよ、ここですよ。はい、ここはもう完全アースダムですね。水はどっから流してんだろう。この建物で流してんのかな。はい、こんな感じです、裏側は。さあ、僕のダムレポートに入れましょう。以上です。